今日は皆さんにマレーシアの両替について紹介するで。Yo, what's going on, 日本？リクエで。皆さん、マレーシア行くときにもちろんお金を両替しますね。簡単で言いますと、2つの方法があります。日本で出発する前に両替するか、または現地でですね、マレーシアに着いてから両替する方法っていうのがあります。日本では空港とかで、または観光客が多いところとかでは、機械で両替することもできます。もちろん日本で両替するっていうのが確実性がありますが、ただ少しだけ損しています。ということでですね、今日は皆さんにマレーシアでの両替について紹介するで。では早速見ていきましょう。レッツゴー！まずはですね、日本の通貨は円、そしてマレーシアの通貨はリンギット、円からリンギット、そしてリンギットから円への変換は、これは両替と言います。この両替ができるところは両替商と言いまして、マレーシアではマニーチェンジャーと言います。そしてこのマニーチェンジャーはですね、場所によってレートが異なります。まあ日本のガソリンみたいですね、場所によってガソリンの値段が違うと同じように、マレーシアでもマニチェンジャーの場所によってレートが違います。空港の中にもマニチェンジャーが存在しまして、空港以外でも街中でもこのマニチェンジャーというものが存在しています。まあこちらは空港にあるマニチェンジャーなんですけど、これはもう一つですね、ショッピングモールの中にあるマニチェンジャーになります。空港の中のマニチェンジャーなんですけど、どっちかっていうとレートがね、少し悪いです。ここで両替すると少しだけ損します。もうちょっと得したい方はですね、空港ではなくて、街中の、マニチェンジャーで両替した方がレートがもっと良くてですね、得になります。まあ街中といってもですね、いきなり探すのが難しいので、定番としてはですね、ショッピングモールの中ではだいたいマニチェンジャーはね、1軒か2軒ぐらいは存在していますので、ぜひショッピングモールに行って両替するのがおすすめします。まあそこまでのお金はどうしたらいいかということになるんですけど、アドバイスとして最低限の額を空港で両替して、そしてそのお金を使ってショッピングモールまで行って、またもう1回両替するっていうのがお得になるんじゃないかなと思います。で、マニチェンジャーのところに着いた時はですね、レートがだいたい表示されています。でも書かれているレートが2つあります。 We buy または buy ですね、そして We sell または sell っていう2つのレートが書いてあります。この際はなぜ存在するかと言いますと、まあ、このマニチェンジャーたちはこの差によってですね、商売をしているので、なので buy と sell のレートには違いがあります。これはどういう意味かと言いますと、まあ、buy っていうのが買うということですね。そして sell というのが売るっていう意味なんですね。じゃあ誰が買うねん、誰が売るねんっていう話になるんやけど、マニチェンジャーによってはですね、 we buy または we sell というふうに書いてありまして、 we っていうのが私たちっていう意味で、誰が私たちかって言いますと、マニチェンジャーのことが私たちとなります。じゃあどういうことかって言いますと、先ほどの通貨の話に戻りますが、マレーシアの現地の通貨はリンギットですね。なので取引がリンギットでやるっていうことになります。じゃあ商品は何かって言いますと、お金が商品になります。は、例えばなんですけど、私はですね、お客さんは、この1万円を持っています。これをマレーシアリンギットに買いたいですね。この時見るレートはバイっていうレートを見ます。なぜかって言いますと、取引は全部リンギットで行われているので、この1万円というものが商品になります。この商品を、マニチェンジャーのところを売ります。リンギットを例に入りました。マニチェンジャーから見たら、円を買ってリンギット払うので、これはバイのレートを見ます。そして逆の場合も一応見ていきましょう。我々は、リンギット余っていて、それを円に戻したいですね。帰国したい時ですね。これはこういう時は We sell っていうレートを見ます。マニチェンジャー側は円を持っているので、この円を我々に売りますね。円っていう商品を売られたので、マレーシアのリンギットをマニチェンジャー側に払わないといけないです。マニチェンジャーから見たら円を売っている行動になりますので、これはセルっていうレートを見れば良いです。は、ではもう一度復習していきましょう。円からリンギットはバイ、リンギットから円はセルです。いやー、どうでしたか皆さん。今回はですね、皆さんにマレーシアの両替について紹介しました。最近はですね、
キャッシュレスの方も進んでいて、マレーシアに行っても海外に行っても両替する機会が少なくなったかと思いますが、もしですね今回の動画皆さんにとって役に立ったら、ぜひいいねボタンを押してください。ということで今日の紹介はこの辺にしておきます。また会いましょう。以上リキャッタでバイ。